これいきます。投入。ほら、花が咲いた。はい、中をどう。これ玉ねぎとあれがいっぱい入ってるから、本当に気持ちよさなんですけど、これね、笑ったんだから、笑い。じゃあね、穴一番、穴一番、早く行け。おー、いい音。乾杯。では、乾杯。うまい。うまい。うまい。最高だね、外の。ごくごくいっちゃいそうだよ。どうよね。ああ、うまい。ごくごくいっちゃいそうだ、ほんと。カメラさんにも。やばいな。飲むダメ。この着るように。いいよね。下ネタ言っていい？何？いい？いや、これで海来たら気持ちいいんで、さっきの話。こういうね、中途半端な酔いでやっといいよ。じゃあ、あとねっちまだろ。あ、いいね。うわ、切れ味最高。これうまいと思うよ。生で食っていいよ。いや、生では食わねえけど、これどうやってどこに置くの？どういう部位だか知らないけど、キッチンマガンな。え？いいよ。あ、えでもこれさ、広がんね。あ、ほら、あ、これ最高のあそこじゃん。何あそこっていやらしいな。違う、これ最高のこう、ほら、これステーキ。ステーキになるじゃん。あ、これいいや。あ、これやる。これこそ。何やってんの？っていうのははっきり言って、あれだけここにもかけて、これあれだからいいだ。こういう肉は別にね、山塩じゃなくても、ああ、まあね。いや、それ山塩に越したことはないけど。どうもりよ。あ、ガーリックソルト。それもいいけどな。ちょっと早く胡椒か塩胡椒で食うぜまず。それはこれは好みで。腹減ったよな。腹減った。ああ、いい匂い。周りにいっぺんかかんだけどこれ。ああ、いいべ。うわ、これかけすぎじゃない？胡椒はいいじゃね？かけすぎじゃない？うわ、これうまいよ。うまいよ、はっきり言って。これなんでみんなこんなのぐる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 回すやつ買ってくんの？ぐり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 回さなくてもパパパーでいいのに。いや、うまいと思うよ、これ最高。この霜降りんぼで霜降り和牛、これはっきり言ってあれだよ、さっさとひっくり返さねえと。ひっくり返してもうだからひっくり返してあれこんなんで。すぐこんなん生でも食えん。生では食わねえけど生でも食えんだから。あ、贅沢な会津牛って知ってる？わかんない。東京とか茨城に行ったらめっちゃ高いからね。嘘だべ。いや、デパートとか並んでんだよ、会津牛って。そうなんだ。本当にもう本当に高い。買えねえもん。ちょっとこれちょっと早い。すいませんでした、料理長。
これ今最高だ。最高だね。うん。足の頃か。これもったいねえ。これ一応袋にいってくべ。食わせったって。ちょうど後で請求するんだろじゃあさ、ちょっとさっき片っぽは軍手のこれ片っぽでこれ汚れてないから最高だね。うわちょっと焼きすぎだこれ。トグ焼きすぎだ。うわほらこれまだ焼けてるね。これも焼けてる。あちちちこれも食べれるよ。ほらちょっとこれほらもう一回こういう板ねがよ。 4K で動画撮ったら最高だって。こういう板ねがよ。これも加えるはっきり言って油すごい。あ山がうまっ。うまい？うん、そんなに上等な部位ではねえけど、全然柔らかい。ほらちょうどいいぐらい。ほら感想言ってみて。うまい。会津牛だよ。うまっ。これちょっと赤いくらいがいいよね。うまっ。最高だね。肉食ったことねえからうまっ。よかった。会津牛っすよ。うまい。熱い。いやーこれすごいな。身がびっくりしてる。たまにはいいでしょ。これさこれ何の意味？あゆのなんか魚食われちゃうのよ。あれになんあ鳥に。鳥にだからもうやってる。だから釣りにくなっちまってんの。ああいう釣りもだから。あこれ3万。あ、いい。弱火の持ってたよ。もっと狭いの。これじゃこっち上げてない。うわこれでも反対の身焼けてないからちょっとこれどこにあげんの？素敵だよこれ。持ってきたの？サンマなんてそれ味ついてんの？ついてる。これはちょうだい。これ焼けてる。よし。焼けてる。いただきます。うまそうだな。まさかサンマ食えとは思わなかった。どうした飲んでください。